battle part is a tag battle. The Fairy Tail Godo team's first opponent is Saber Tooth. Fairy Tail is Natsu and Gajeel. Saber Tooth is Sting and Rogue. Both are Dragon Slayers, right? Gee, you know the top too, right? なら、俺が白いのだな。これまでの借りは全部返してやる。打倒セイバートゥース、燃えてきた。とかましてこい。俺たちの分までな。応援してます。夏たちにもきっと勝てるよ。思いっきりやるわよ。あとは何も言うまい。この時をずっと待ってたんだよ、夏さん。試合エリューの斬撃キック油田下流戦。今は耐えるのだ。鬼神白龍の矛向。エリューの斬撃。やばいよ、一気に行かないと。強えな、こうじゃなきゃ。ガジル、お前らその程度の力で本当にドラゴンを倒したのか。倒したんじゃない、殺したのさ、この手で。自分の親じゃなかったのか。あんたには関係ねえこと。今からその竜殺しの力を見せてやるよ。ホワイトドライブ、シャドウドライブ、行くぜ。ホワイトドライブ
ショートライブ。聖なる白き裁きを放り下りな。影は今はその姿を見せず、確実に遠着戦カリューカリューのでっかい。行くぞ行くぞ。カリュー行くぞ。鉄流層鬼神調子に乗んなよ、小僧ども。交流拳、白龍の鉄拳、白龍の矛、ガリューのグワじゃねえことは分かってた。スティング君、分かってるよ、レクター。約束だもんな。なんだこの魔力は。第三世代の真の力におののく。ありえん、自らの意志で発動できるのか。この感じ、強えぞ。まだまだこれからだぜ。時代は移りゆく。旧世代の時代は終わったの。片付けてやる。終わりにする。頑張ってください。守るぞ。守るぞ。この力で笑われた仲間のために戦う。
また戦おうな。強すぎるよ、夏さん。かもありだ。俺はどれだけ思い上がっていたんだろう。勝者、フェアリーテイル。総竜、破れたり。俺まで吹っ飛ばしやがって。サラマンダ、絶対ぶっ殺す。つーか、ここどこなんだ。ん？なんだこりゃ。ドラゴンの墓場？さて次は、この調子です。止まれ。俺も正体を明かす。お前も正体を明かせ。そんな。その話本当なの？そんなこと信じられるわけ。俺たちは大きな勘違いをしていたのと同時に、抗えない運命の中に閉じ込められていた。世界を変える扉、エクリプス、そして竜王祭。
よし。サラマンダ、ちょっと来い。お前どこ行ってたんだよ。試合後急にいなくなってさ。それはお前が。それはいい、見せたいものがある。ついてこい。ドラゴンの骨、ドラゴンの墓場、どうなってんだこりゃ。こんなに大勢のドラゴンが。ここで何かあったのかしら。ミルキーウェイ、魂となったドラゴンの声を聞く魔法。ここに眠るドラゴンの声が聞こえれば、ここで何があったかわかるかもしれません。そして、いなくなった私たちのドラゴンのことも。そんな魔法が、すげえぞ、ウェンディ。さまよえるドラゴンの魂よ、そなたの声を私が受け止めよう。ミルキーウェイ。ジルコニス、翡翠の竜とも呼ばれておった。わしの魂を呼び起こすとはグランディーネの術じゃ。ここで何があったの。こんなにもたくさんドラゴンの亡きがらがあって。あれは400年以上昔のことだ。かつて竜族はこの世界の王であった。自由に空を舞い、大地を駆け、海を渡り、繁栄していった。人間などは我々の食物に過ぎなかったのだよ。だがその竜族の支配に異論を唱える愚かなドラゴンがあった。人間とそれに賛同するドラゴン、反対するドラゴンとの間で戦争が始まった。わし反対派ってことは。わしは人間は好きではない。食物としてなら好物であるがな。食い物と会話してんのかおめえ。ほら、そういうのムカつくな。それでその戦争はどうなったの。興奮、戦況は拮抗しておった。ドラゴンとドラゴンの戦いはいくつもの大地を裂くものだった。やがて共存派のドラゴンどもは愚かな戦略を打ち立てた。人間にドラゴンを滅する魔法を与え、戦争に参加させたのだ。滅竜魔法、ドラゴンスレイヤーの原点ってこと。ドラゴンスレイヤーたちの力は絶大であった。人間との共存を選んだドラゴンたちの勝利は目前と迫っていた。しかしここで一つの誤算が生じる。力をつけすぎたドラゴンスレイヤーたちは人間との共存を望むドラゴンたちさえも殺していった。
そしてその人間の中の一人にドラゴンの血を浴びすぎた男がおった。その名を口にするのも恐ろしい。男は数多のドラゴンを滅ぼし、その血を浴び続けた。やがて男の皮膚は鱗に変わり、歯は牙に変わり、その姿はドラゴンそのものへと変化していった。人間がドラゴンになったの？それが滅竜魔法の先にあるものだ。ここに眠るドラゴンたちもその男により滅ぼされた。男は人間でありながら竜の王となった。竜の王が誕生した戦争、それが竜王祭。王の名はアクノロギア。ドラゴンでありドラゴンならざる暗黒の翼。あれが元々は人間だった？バカな。奴によりほとんどのドラゴンは滅んでいった。それが今から400年前の話だ。わしは貴様らに。おい、まだ聞いてねえことあんだろ。ダメです、この場から思念が完全に消えました。東洋の言葉で言う成仏というものでしょうか。なんだかえらい話になってきたな。スケール大きすぎよ。滅竜魔法使いすぎると本物のドラゴンになっちまうのか。それは困る。どうしよう。それはありえんよ。誰？話は聞かせてもらった。やはり我々の研究と史実は一致していた。君たちはゼレフ署の悪魔を知っているかね。アクノロギアはそれに近い。一人のドラゴンスレイヤーをゼレフがアクノロギアにしたと推測される。ゼレフが？つまり全ての元凶であるゼレフを撃つことがアクノロギア攻略の第一歩となるのだ。ゼレフを倒す。私はフィオーレ王国軍クロッカス駐屯部隊王家聖騎士団団長アルカディオス。極秘に進めていたある作戦に精霊魔導士の力が必要だった。精霊魔導士？ちょっと待て、何の話かわからねえ。ややこしい話はパスだ。要件を言え。夏ドラグニル君だね。先ほどの戦い素晴らしい魔刀であった。なことはどうでもいいんだよ。こっちは精霊魔導士が必要とかどうとかってのに引っかかってんだ。言いたいことがあるならはっきり言いやがれ。ついてきたまえ。おいてめえ。ルーシー様、私からもお願いします。え？この作戦が成功すればゼレフ、そしてアクノロギアを倒せます。東急メルクリアスですね。陛下のおられる城だ。まずはじめに数日前ルーシー殿を狙い誤ってさらおうとしたことを謝罪しておきたい。あれ、あんたの仕業だったの？もちろん危害を加えるつもりはなかったが、いささか強引な策に走ってしまった。あの時は早急に精霊魔導士が必要だと思い込み判断を誤った。申し訳ない。大魔党演武は魔導士たちの魔力を大量に摂取するためのカモフラージュだった。毎年魔導士たちから魔力を奪っていたのかよ。汚ねえな。何と言ってもらっても構わんよ。全てはある計画のためにやったこと。世界を変える扉、エクリプス。
これの建造のため大量の魔力が必要だった。扉？なんだこりゃ。太陽と月が交差するとき、12の鍵を用いてその扉を開け。扉を開けば時の中、400年の時を渡り、不死となる前のゼレフを撃つ。それこそがエクリプス計画。時を渡る。太陽と月が交差するとき、すなわち3日後の7月7日、君の力を貸してほしい、ルーシー殿。7月7日。私たちのドラゴンが消えた日。そこまでだ！王国兵？国防大臣殿、これは何の真似ですか？部外者ではない。知っているでしょう。この作戦において重要な役割を持つ者たちです。あなたは単にこの計画に反対なだけでしょう。今すぐこんなふざけた真似はやめていただきたい。よせ。ここで魔法を使ってはならん。王国兵に捕まった。よくわからん計画の関係者にされちまったのか。んなことはどうでもいいんだよ。俺は今すぐ助けに行くぞ。落ち着いてください、ナツさん。相手は王国なんだよ。王国相手ゆえにうかつなことはできんが、向こうもまた国民を存在に扱うこともできんじゃろう。だごちゃごちゃ言ってねえで助けに行くぞ。落ち着け。家族取られちゃ祭りどころじゃねえわい。みんな同じ気持ちじゃ。いつもみてえに後先考えんで突っ込んでも今回ばかりは相手が悪い。が黙ってられるほど腰抜けじゃねえぞ。フェアリーテイルは学校のことになってしまうなんて、私は本当に不幸を呼ぶ。何言ってんの。落ち込む暇があったら脱出方法を考えよう。ルーシー様、本当にすみません。あんたのせいじゃないって。私もあんたも王国の内毛場に巻き込まれた、それだけ。エクリプス計画ってのを実行すべきかどうかって話でしょ。はっきり言ってどっちが正しいか私にはわからないよ。実行するべきですよ。私には姉がいたんです。ソラノという名前でした。私は何をやってもドジばっかりして、いつも両親に怒られてました。でも姉はそんな私をいつでもかばってくれた。優しくて綺麗で、私は姉が大好きだけど、ある日
ゼルフを盲信する集団に両親は殺され、姉は連れて行かれてしまいました。私は命からがら逃げ出すことしかできませんでした。その後の姉の生死は不明です。エクリプスを使えばゼルフを倒せます。この世界にゼルフがいなければ姉は連れて行かれなかったかもしれないか。でも世界が自分の思い通りにだけ変わるとは限らない。それが大臣の言ってた歴史を変える危険性。過去を変える、本当にそんなことできるのかしら。後で聞いた話だけど、夏とガジルに負けたセイバートゥースの2人はマスターにだいぶ叱られたらしい。ユキノのように紋章を消せと言われたんだけど、スティングの相棒レクターがかばったんだ。でもマスターの怒りは収まらず、その矛先はレクターに。レクターを消されてスティングは激怒、ついにマスタージエンマに歯向かってしまった。でもマスターのやり方が気に食わなかったのはミネルヴァも同じで、密かにレクターをかくまっていた。けれどミネルヴァは優しいだけじゃなかった。優勝しなければレクターは返さない、スティングにそう告げたんだ。なるほど。よし。よし。あら。ほう。よろしくね。
ありがとう。 Kanna!
決戦。さて、アイスメイク、アイスゲイザー、関東天輪の鎧、アクロソード、カリューの鉄拳。切られたいものからかかってこい。ヒール。助かる。アイスメイクフロア。これを使います。さて、これを使う。ありがとうございます。
ショット。よいショット。よし。今日の試合だが、夏、お前には抜けてもらう。なんでだよ、じっちゃん。まあ待て、夏にはルーシー救出を頼みたい。ルーシーよ。大馬頭演武で優勝すれば、ルーシーを合法的に返してもらえるかもしれん。だが、全てを信じることはできん。二正面作戦というわけですね。フェアリーテイルは試合に出ますが、その裏で別動隊がルーシーの救出に向かう。
初代、その通りです。試合にはエルザ、ラクサス、グレイ、ガジル、ジュビアに出てもらう。夏はミラとウェンディと共に城へ潜入し、ルーシーを助け出すのだ。そういうことか。よし、任せとけ。ルーシーは必ず救い出す。よし、